回8曲全部で歌わせていただいたんですけれども、全体的なテーマみたいなのがこうなんとなくあってですね、私が旅とかが好きなので旅とかそういうざっくりしてますけど、そういうテーマで、全体的なアルバムを構成されていると思います。踏み出す先には場所があるから友達誘って行こう、続く空の向こう、大好きなあの街待ってドキドキ列車に乗ったらワクワク止まらないよ。これは私の地元の岡山県倉敷市についての曲になっていると言ってもいいんじゃないでしょうか。これは友達を私が自分の町に案内してあげてるみたいな、そんな風な情景がきっと浮かんでくると思うんですけれども、賑やかで楽しくって、そして土地のこともわかるというお得な曲になっています。なんだかまるで宇宙を旅行しているみたいだ。これは夢か誠か。らしい感じのイメージなんですけれども、でも本当にその通りで、ちょっとこう自分自身よりは過去に戻ったような、そんなような内容の曲になっていて、何でしょう、今いる場所から新しい自分になりたいだとか、そういう気持ちも込めてきっとさよならもついてるんじゃないかなと思います。私だけの矢印、
入っているんですけれども、大きなテーマとして旅というのがあります。8曲の中でいろんなテイストの曲があるのですが、どの曲もこう始まりのワクワク感だとか、こう旅に行った先でちょっとのんびりしたい時に聴きたいなーなんて、そんな時に聴くのがおすすめじゃないかなと思っています。ぜひぜひ初めての挑戦をたくさんさせていただきましたので、聴いてくださると嬉しいです。よろしくお願いします。それだけで強くなれる、何も怖くない、夜がちょっといたずらしても寂しくない。